ジェトロハノイ事務所長の中島でございます。主催者の一人としてご挨拶申し上げます。ジェトロは日本の政府機関として日本とベトナム、日本と世界の貿易投資の促進のために日々取り組んでおります。まず私からですね、日本企業のベトナムへの投資状況についてお話をいたします。日本からベトナムへの投資額、これまでの累計で件数、金額ともに国別の2位となっています。日本は非常に大きな投資の出し手ということでございます。2019年には件数ベースで680件と日本として過去最高を記録いたしております。2020年に入るとですね、新型コロナの影響によって件数、金額ともに落ち込みました。しかし今年1月から5月までを見ると件数は3割減少しておりますが、大型のインフラ案件もあって、あるいは拡張投資もあって、金額は前年同期比で5倍と回復をしております。今後の本格回復が期待されるところであります。また2020年のジェトロ調査によりますと、ベトナムに進出している日系企業の5割弱がですね、今後1年から2年にかけて事業を拡大したいと回答をしています。この調査の時点ですでにコロナが始まっていたわけですけれども、ASEAN の周辺国の中で非常に高い水準をベトナムが示したということであります。新型コロナが収束すればですね、さらに投資が加速することを確信をしております。しかしながら課題もあります。大きな課題がですね、原材料、部品の現地調達率が低いということですね。 37% であります。中国が約 70%、 タイが 60%、これに比べるとかなり低く、日本企業は輸入した原料、あるいは部品に頼っているという状況が見て取れます。これはですね、在ベトナムの日系企業にとってはコストであり、リスクであるということですね。さらに、コロナが加わって、サプライチェーンの分断が起きて、輸送費も上昇したということで、したがってこうしたリスクを回避するために日本企業は今現地調達のさらなる向上を目指しています。さて、ジェトロ部品調達展示商談会はですね、まさに日本企業の現地調達率の向上、あるいは部品調達の改善を目指して始まっております。2003年の4月、今から18年前ですね、ファン・バン・カイ首相と当時の日本の小泉純一郎首相が日越共同イニシアチブで合意をして、翌年からこの展示会が開催されたわけであります。そして2009年10月に発行した日越経済連携協定、この覚書の中でもですね、裾野産業の育成が改めて謳われたわけであります。この展示商談会、ホーチミンとハノイで交互に開催をしております。ハノイではこれが9回目となります。ハノイで実施した直前2回の展示商談会についても申し上げるとですね、日越の企業延べ136社という非常に多くの企業が参加をして、商談は実に8500件に上りました。で、制約金額もですね、380万ドルという数字を我々は把握をしております。で、出展企業からは調達の現地化が進むのではないかという大きな期待が寄せられております。で、今年度の展示会でございますが、ジェトロ、あるいはリードトレード X、 あるいは ベトレードのですね、有するネットワーク、あるいは広告媒体を利用して、これまで以上に多くの来場者に参加を促してきました。で、我々として新たな取り組みもいくつか行います。一つはですね、コロナの状況でもありますので、オフラインでもオンラインでも開催できるような展示商談会を用意しております。で、このオンラインの展示会ですが、ネット上で出展企業のブースを訪問して、そこで商談することができるようになっております。で、これによって渡航制限があるんですけれども、むしろベトナムの国内だけでなく、日本あるいは周辺国からも参加可能な国際的な展示商談会となっているということが言えます。もう一つの試みが商談のですね、精度の向上ですね。これまでは展示会の当日になってみないと実際に商談があるかどうかわからないという課題がどうしてもあったわけ
ですね。したがって今回は出展をする日本企業のために事前にですね、優良なベトナム企業を選定をして商談を事前に組んでおります。これによって制約のスケジュールをしっかり確保してさらに制約を高めようという試みであります。で、出展者の顔ぶれも大きく新しくなっております。日本側は大企業が13社、そして中小企業も7社出展をしております。で、業種別にも輸送機器、電子機器ですね、電子電機、それから製造の加工、プレス、金型、メッキ加工などですね、いずれもベトナム企業からの現地調達を強く希望するメーカーが出展をしております。で、一方ベトナム側の出展者もですね、我々が毎年作成をしているベトナムの優良企業ダイレクトリーというのがございます。で、ここに掲載された有力企業を中心に出展をしております。実に出展35社のうち7割がですね、このダイレクトリーに掲載された有料企業と言っていいと思います。で、さらに今回はですね、この展示会に今まで出たことのない初出展の企業を多く選んでいます。35社のうち30社が初参加ということですね。つまり新しい出会い、新しいビジネスマッチングが起きるということが期待されております。このように日越両国の優良企業、フレッシュな顔ぶれの企業が多く出展いたします。新しいパートナーの誕生を我々も楽しみにしております。それでは本展示商談会がベトナムの裾野産業の発展、そして日越両国のビジネスの拡大につながることを記念しております。皆様のご参加をお待ちしております。ご清聴ありがとうございました。